恋しちゃってるんですよね、単純に。シカゴ、宝くじに当たった感じかな。そのミュージカルが好きで、好きで好きで、とにかくそのミュージカルが好きでしょうがなくて、プレッシャーはいつも同じように感じてる。ぶっかけとかしたことないんですよ、小さい時は。でもこれに関してはずっとそうだったんで、そうですね、私の一生の夢なんだよ。私失敗しないって、頑張らないと結果が見られないっていう、努力しないと身にならないっていう、見てもらうことしないと見てもらえない。もう絶対これやりたいから、これは私の人生の中で絶対やり遂げたいことだからっていうことをもうしつこく言い続け、まあ、なんかずっと追いかけてるのかな、なんかシカゴがある限りは。今回で最後かもしれないし、最後と思っている。舞台立ってると本当に私生きてる、手を離したくないなっていう思いが私の中でずっとあって、できることなら一生やってやりたいんですけど。リサチオっていう名前なんですけど、挑戦する、私は挑戦する。くださったことを忘れないようにして、怎样怎样都会受伤，伤了又怎样？至少我更坚强，我更坦その人たちに、とちょっと近くなりたい。彼女がそんなに頑張れてるんだったら私ももっと頑張れるはずって、頑張ります。怎样怎样都会受伤，伤了又怎样？至少我可以坚强，我可以坦荡。未来的你会是最好的。絶対3年目には主役取りたいと思ってます。私は頑張る、挑戦する。